初候補。まさに前代未聞の作戦だが、飛行機と同じ重さで作られた400トンの特注大型トレーラーを何度も走らせても支障がないことをこの実験で証明。要はボコボコになったところに入れてこうやって持ち上げてプールってなる。言ってみればこう沈んでいくのを持ち上げようって、そういうことだったんですよね。そして1993年、新たにできた滑走路とともに新羽田空港がオープン。以来、佐藤が考案したジャッキを使った修復は現在までに10回も行われ、日本の空の玄関口として今では年間8000万人以上が